国語のテストは5点だったの。何？何？それ何点満点のテストさ。100？わし真剣ゼミのお金出してるの。でも前回より2点も多いよ。2点ってすごいんだよ。だってさ、もし98点だったら、あと2点あったら100点なんだよ。でももう5点なんだべ。そうだよ。わしがおかしいのか。時代なの。この価値が昔とは違うんだべか。忘れてしまいそうなテストは3点だったけど。